こんばんは、まー、あ、ちゃんです。今日は、これ、ハサミ。コンパクトポケットハサミというのをちょっと買ってきてみたので、早速開けていきたいと思います。これね、この短くて、ハサミがここへ収まってる。こういう感じでね、なってるんですけど、これは、セリアで、見つけたのでちょっと試しに買ってみてみました。開けていきますね。ここからこのかな、よいしょ、どうやって開ける、ちょっと待って、どうやって開ける、よいしょ、あ、ここ開けた、開いた、よし、開いた。持ちやすさを追求した、こういう感じになってます。くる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 、ここがキャップになって、これ色が確か なんか何色かあったような気がするんですけど、ちょっとグレーと白のこうシックなのにしてみました。これね、ここからこんかな、おお、こっちか、こっちが取れるんかと思ったら、こっち白い方が取れるね。取るともう開きます。あ、そうか、分かりにくいか。これを取ると開く、もう何回もやっちゃう。これパチッとして、これを取るともうパクッと開きます。で、こうやってシャキシャキするね。実際にちょっとなんか切っていこうか。中にこう切ってみましょう。で、ね、こう紙を実際にちょっとこれで切ってみようと思って、ね、あ、すごい切りやすい。おお、めっちゃ切りやすいです。すごいカリッと切りやすい。あ、うん、すごい切りやすい。おお、そうそう、切りやすかった、すごく。ちょっと今私が雑に切っちゃったので、だけど、うん、すごく切りやすい。ああ、すごいいいかも。いいですね。うん、こんな感じ。はい、こんな感じかな。ね。でも力を入れなかったらこうやって開きっぱなしなので、このままだったね。でもあのこの刃の先がそんなに尖っていないから、そこまで危なくないかな。まあね、小さい子にはちょっと危ないし、この切り口はやっぱ鋭いので気をつけてもらって、でちょっとこう閉じてからこれキャップをする。でカチッって言いますのでね、今みたいにカチッって言うまでしっかり止めると閉まりますね。これだと多分あのなんだっけ、これ私が使ってるなんだっけ、筆箱ですけど、こういうのにもコンパクトに収まるハサミ、ね、こういうとこに入れたりとか、ね、こっちでもこっちでもいける、どっちでもどっちでもいいね。でこれちゃんと留め具がついているので、こういうのでも引っ掛けられる、うん、で迷子になりにくいですよね。でこれで普通にしまえる、持ち運びがすごくしやすそう、すごく切りやすかった、今びっくりした。そう、すごい切りやすいからいい、うん、これいいですね。これ結構今初めて使ったけどいいと思う。うん、いいですね。これこれもう一つ買ってもよかった。でも初めて使うからちょっと1個にしたんですけど、例えばあのちょっとテープ用にとかするのにはいいかも。紙用とテープ用と私ハサミを使い分けるので、それでいいもいいかも。すごくいい。これこれセリアで買いました。セリアね、セリアで買いました。おう、すごいいい方、うん、切りやすいです。もう一回いいか。こうね、この白い部分がキャップになってるんで、こう抜くとパカッと開きます。パカッと開いて、これで切る感じ。シャキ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 って、これで切る感じ。これ切る感じ。すごく切りやすい。切りやすいですね。この切った断面も綺麗です。ね。で、使い終わったら、ここ閉じてもらって、カチッと言うまで。今みたいにね、カチッと言うまでにしてもらうと、もう、ちょっと、軽くこう引っ張るぐらいでは抜けません。かといってこの時そんにそこまで力いらない。うん、大丈夫です。女性でも大丈夫。ね、
はい、これのちょっとご紹介してもさせてもらいました。これかな、これこれ、こういうパッケージに入っていて、コンパクトポケットハサミっていうのですね。これね、はい、今日買ってきました。これすごく良かった。で、筆箱にもコンパクトに、これ私の筆箱ちょっと大きいんですけど、これ小さい筆箱でも全然いけると思う。いけると思う。うん。はい、これちょっといいかも。うん。はい、またちょっと使いこなしてみたいと思います。はい、今日は簡単ですけど、こんなご紹介でした。はい、じゃあまたね。バイバーイ。